イオン化するハードディスクを通電し続けちゃダメな理由は、イオン化するハードディスクは内部で物理トラブルが起きている可能性が高いです。カチカチ音はヘッドが読めずに動き直しているサイン。ガリガリ音はプラッターに接触して傷を増やしている危険信号です。この状態で通電を続けると、ヘッドがプラッターを削ってデータ領域そのものを破損します。すると最初は救えたデータもどんどん読めなくなります。だからイオン化したらすぐに電源をオフ、再起動やコピーの再挑戦はせず、一刻も早くご連絡ください。